はい、じゃあ、識別モデルについて今回、マルコフモデルの復習と隠れマルコフモデル、あと条件付き確率場について今回は説明させていただきたいと思います。主に概要の説明させていただきたいと思います。はい、ではまず、マルコフモデルについてなんですけども、これは、この現在の状態が過去の状態に依存するマルコフ性があるモデルのことを言います。これ、まあ、現在の状態、まあ、他の文献とかだと、まあ、現在の状態じゃなくて、これが未来の状態が現在の状態一つに依存するとか、そういう形で書かれていることが結構多かったりするかもしれないです。で、この過去のデータ数 M に依存するモデルを M 回マルコフモデルといって、この中でも、状態が離散的なものをマルコフレンスと呼びます。でマルコフモデルについてちょっと復習をしたいと思うので、そのマルコフ性がある天気について考えます。まあ、あの天気の状態が晴れ、雨、雪の3状態があったときに、その3状態に対して次に来る天気がこのような表になっていたとします。例えば今日の天気が晴れで、明日の天気の確率がもう晴れが、80% ですねっていうのが分かってる。で、今日の天気が晴れじゃなくて、晴れであったら明日雨になるのは 0.15% で、今日晴れだったら雪が 5% みたいな感じでどんどん分かっている状態っていう、この全部のことが分かっているとします。まずで、今日の天気が、まあ、初期条件ですね。今日の天気が、70% の確率で晴れ、 25% の確率で雨、 5% の確率で雪であった時に、晴れ、晴れ、雪、雪、雨、晴れと来る確率は、この以下の表とこの初期条件の確率から状態をどんどん動かしていくと、まずは S、まあ、これ晴れを S1、 雨を S2、 雪を S3 としてやったんですけども、まずは晴れの確率、次は晴れが連続してくる確率で、次は晴れから雨になる確率のように、こう確率をどんどん組み合わせていくことで、その何でしょう、この晴れ、晴れ、雪、雪、雨、晴れと来る確率全体のその確率がこのように求まります。で、こういう形のものをマルコフモデルと言います。はい、で、隠れマルコフモデルについて説明させていただきます。ちょっと文字ばっかなんですけども、これは、状態そのもの、まあ、先ほどで言うと天気ですね。で、そのものを観測できないものとして仮定します。で、その時に状態に依存したなんか観測可能な値からその状態を推測することが、まあ、できるのではないかという形で考えられたものでして、例えば、まあ、状態さっき3つだったので今回ちょっと2個にさせていただきまして、ある地域の天気の情報が、情報じゃない、状態ですね、状態が晴れか雨の日だったとします。で、その天気がマルコフ性があったとして、観測者は、天気を見ることができない状況にあったときに、まあ、なんかその天気を見ることができる人の体調を見ることができるとします。で、その人の体調はなんか晴れの時は 0.6%、 0.6 の確率で元気、 0.4 の確率で体調不良で、雨の時は 0.5 の確率で元気で、0.5 もう半分ですね、半分の確率で体調不良になるよ。じゃあこの体調不良のこの人の体調を、まあ、見てればおおよその天気の推測ができるんじゃないかなっていうので、このように観測可能な変数に対して状態が隠れているようなモデルを隠れマルコフモデルと言います。まあ、ちょっとこれことだけじゃ分かりづらいんで図解して考えてみました。で、ちょっと図解も簡単すぎてやっちゃったんですけども、この緑のやつがその人の体調、元気だよっていう体調と体調不良だったよっていう情報がこのように並んでたとします。で、観測者はこの観測可能領域しか観測できないものとします。ただし、調べたいものとしては、例えば晴れ晴れ雨雨っていう天気が
これがそのまま来るのかどうかっていうのを見たかったりするので、ここに対する蘇生の重みですかねをどんどん、このように下のように X と Y でこう出していくのを先ほどのような確率が分かっていればこのように出すことができるので、まあ、これを、まあ、言語処理の方に展開していくと、まあ、列表現とかでその蘇生重みをこう蘇生重みっていうか確率とかですねを考えることができます。で、まあ、この言語処理への展開なんですけども、まあ、英語ですね、英語の品詞のタグ付け問題だった時に、その隠れている状態が品詞であるとした時に、品詞から単語が出力されるよって考えると、その品詞付与コーパスがあればコーパス内のその品詞がどんぐらい出てるのかっていう頻度とその品詞バイグラムの頻度で、まあ、その最もその文字に対して確率の高い品詞、まあ、その品詞列ですね、名詞、動詞、名詞みたいな感じで、そういう形の最も確率の高い品詞列を求める問題として考えることができます。で、そうですね、さらに、この隠れも、隠れマルコフモデルの品詞を決定する際に、まあ、この単語としての情報と、まあ、過去の品詞の状態のみなんですけども、文字列が大文字で始まるか否かとか、まあ、単語の語尾とか、まあ、その特徴的な文字列がついているかどうかなども蘇生として表現することができて、機械学習とか、表現して、機械学習として、まあ、学習する方法として内部ベースとか、対数線形モデルなどいろいろな手法があります。で、まあ、その対数線形モデルのうちの一種 で、CRF 条件付き確率場っていうのがあるんですけども、で、まあ、これを説明するために、今回は、品詞のタグ付けを例として考えます。で、この条件付き確率場の考え方でいくと、入力、今回ここでは文字列ですねが与えられたときにその状態品詞を持つ条件付き確率は次のこのように計算することができます。で、この時の、蘇生関数、この値ですね、ここの値は、蘇生関数と呼ばれていて、例えば、その蘇生関数に、単語の最後が ing だったよとかっていうのを追加したら、追加して、ing でかつ、その品詞状態が、動詞だったら1、それ以外0といった形で関数を入れることで、まあ、とある条件のその蘇生を抽出することができます。で、CRF では、その確率、蘇生関数を、隠れマルコフモデルで見た観測蘇生と、遷移蘇生で表現することができます。で、まあ、この条件付き確率が最大であれば品詞列はその正しいっぽいく感じるので、その正規加工と XP をさっきの式からですね、これ、正規化とかそういうのを考えずに、単純にその最大値を考えてあげると、まあ、こんな感じの式になって、でこの式は、ビタビアルゴリズムによって最大値を求めることができる、求めることができるので、まあ、高速化することができます。で、そうですね、すみません、以上で、再度終わりにします。ありがとう。